一目惚れって信じますか？付き合い始めたあの頃、僕はこれっぽっちも君のことが好きじゃなかった。全部嘘だった。ただ苦しくて、何かにすがりたくて。私が守ってあげる。小枝莉子を大事にする。莉子の未来がどうなるか分かるか。莉子と別れろ。亜希は私の恋人でしょ。僕は君のことなんて少しも好きじゃない。これ聞けば全部わかる。何が本当で何が嘘か。でも嘘ばかりつく僕のことを彼女は正直な人だって言うんだ。